傷ついたと思ってるんですか。 男なんていつだってそう。 こっちの気持ちを踏みにじって好き放題して。 こっちの気持ちも知らないで。 あなたのことが好きだから こんなに傷ついてるの。 わかるでしょ。 だから私のことが好きだって言うなら 責任を取ってください。 責任を取って。 それで。 もう二度と嘘をつかないって誓ってください。
永見さん。高雪さん。